どうもありがとうございました。トリプルブッキングぐらいだったんですけれども、まあ、その中でやっぱり吉田が何か それだけの気持ちを持って僕に言うっていうことはいつも何かすごく僕らの人生にとっても大きなあのポイントになるので、やっぱりこれをやらなきゃいけないのかなということで、まあ、いっぺんやると決めたらもうスイッチは入りますんでね、11月に話されて、2月しかスケジュールがなくて全部のですね、で5月6日に出したいというこの3地点をちゃんと通り越えていきたいというのが、まあ僕のその何ていうんですかね、集中したというまあポイントだったんですけども、はい、あの人はすごい、まあ彼女自身は言いませんけども、すごいもうデビューした時から、あるいはデビューする前から非常に努力家っていうか、自分では努力って言わないんですけれども、まあ、僕から見てると本当にそのずっと今まで走り続けてる人だし、やっぱりそのお客さんに自分の歌を聴かせるということには非常にストイックで、常にその 100% 以上のものを見せたいという思いが強い人なので、そういう意味では今回リハーサルの期間は短かったですけれども、彼女の姿勢はいつもと変わってないと思います。はい、正直言って、まあ、今回の「ビューティー&ハーモニー2」に関して言えば、ドリカムと限りなく近づいてると思うんですね。ドリカムの目的っていうのはやっぱり吉田美和の歌と詩を伝えるということが唯一の目的で作ったバンドですから、吉田がまだその今みたいなプロデュース的な能力をまだつけていなかった頃は、まあ僕がリードしてきましたけれども、やっぱり14、5年経って彼女がその自分をプロデュースの仕方を覚えてきてからは、まあ本当に限りなくドリカムと吉田美和は近づいてきてるというか、まあそういう意味ではこの Beauty & Harmony 2である種ドリカムとしての僕がやりたかったこと、吉田美和としてやりたいことが非常に似通ったものになったなということで、逆に言うとこのアルバムのおかげでドリームズカムトゥルーが自由になれるというか、またね、また自由になれるという、思いはレコーディングの最中にして、まあ、それを吉田と話して、あ、そうだねということで、多分これをきっかけにドリームズカムトゥルーがまた新しい一歩を踏み出すんじゃないかな、多分もうちょっと僕のわがままが出るかもしれないですね、次のドリカムは。はい、
Thank you.
見つめ合うだけで温かい思いが溢れる、こんな気持ちを教えてくれてありがとう。確かなものも永遠のどこにもないこの世界は、あなたがいるから、あなたがいてくれるから、そこは私の愛がたどり着く場所。長くて
してるってもっと言って、今すぐ聞かせて、青い空見ている気分になれるから、最後に浮かんだったのはいつ、早口なら1秒
Thank you.
I'm not afraid to die.
事にして信じて裏切られて責めも恨みもせず家族を支えながら生きるその背中が教えてくれたことあなたのように強い人で優しい人でありたい
場にいて握った手離さないから。
歌もここから旅立って港飛んでいた無音の色があるだけ。もしもいつかまた会えたら答えはあるだろうか。思い馳せてもなお知ることかなわず誰にも知り得ぬまま。もしもいつかまた会えたら答えはあるだろうか。優しいラブソング、悲しいラブソング。
気が似